でちょっと誰がどうなるっていうのをちょっと定義づけを説明しますと、誰がっていうのはお客さんですね。当たり前ですけどお客さんで、自分のお客さんです。いいですか。自分のお客さんが誰なのかというところですね。でどうなる、これは提供価値という言い方をします。価値ですね。でこの提供価値っていうのはもうちょっと平たく言うと、要はお客さんがどんな価値を提供してもらうかっていうことなんだけど、もうちょっと平たく言うとですね、問題解決なんですよ、価値って。ね、でちょっと、僕の例本当は良くないんでね、この後ののっちゃんの話あるからそこの方が本当はいいんだけど、一応僕の例で皆さん分かりやすいところで話していきましょう。で僕のキャッチフレーズはもやもやスタート身の丈記号というキャッチフレーズです、僕は。ね、で最終形ここまで持ってってもらいたいというのがですね、組み立ての順序です。